ばんは。本から始めたつもりが1分になっちゃった。早い？何言ってんですか。もう9時半ですよ。こんばんは。何言ってんだ。こんばんは。私はまだ夜ご飯を食べておりませんので、夜ご飯を食べるまで配信します。9時にいらっしゃる皆様、あんまり夜まで起きてない皆様、今このルームで写真集をゲットすると、なんとこのポストカードがゲットできます。これは31日まで限定の代物となっておりますので、ぜひお早めにゲットしてみてください。9時台によくショールームをご覧になって早寝をしてしまう皆様、こんばんは。ポストカードじゃない今のはね。でもこの柄のものが届きます。こんばんは。白物って言い方でも、白物って商品みたいなさ意味だよね。みちさん写真集出すの嘘でしょ。知ってたでしょ。日に日に宣伝枠だって本当ですか。今村美月ちゃん幸せに、ぜひ写真集更新ポスってる。ポスってんの。本当だ。何冊買えばいいんや。8ぐらいで、あのいろんなもの、その特典系コンプリートできますね。ショールーム4パターン、別表紙別表紙、クリアファイル、折り目なしポスター、ドゥエス。翔一さんゲットありがとう。翔一さんサイン書いて毎月迷ったの。ないんじゃないか。やっほー。ソロライブ東京でもあると知らなくて申し込まなかった。まだいけるよ。今はないけど、ラスト受付があると思います。
でも結構ね素敵な売れ行き。なんか前髪が今日はソロライブのソロツアーの練習をしてきたんですよ。はあ、ドキドキ。なんかここ変な前髪だな。ここ。ああ。本当に知らなかった。本当？こんな目がすごい。アイライン？ちょっと引きすぎたよね。なそれな、それな、お渡し会の練習、あーサイン会、オンラインサイン会、お渡し会も含めたら11種類ですかね。こんばんは、おだりゲストね、嬉しい、おだりなさん。サイン会冊数間違えて2分割になっちゃった。どういうこと？こんばんは、うちの写真集は絶対買う。ほんと？今日何回行けば。そうでしょ、マリッサさん、写真集ゲットありがとう。これが届きますので、これが待ってください。全部買います。すぎょー、ドキドキドキ。こんばんは。その道ほんと美人。そうだね、そうかね。なんかさ、私はさ、いつも結構こんぐらいさ、最近はアイライン引きがちなんですけど、写真集の時はさ、メイクさんにメイクしていただくからさ、アイライン引いてないカットもあるし、そう、なんかね、それがすごいそわそわ、ドキドキ、ハラハラ、ワクワク、モジモジだったんですけど、なんか自分でこれがみんな見慣れとるっていうかさ、そう、慣れとるだけでさ、別になくてもにメイクしていただきました。コンセプト的に、うん、アイライン撮ってみよう。今日長かった、ちょっと。でもこの時はね、結構アイライン引いてたかも。この時は強めなメイクを、まあでもそんなに強いと言っても弱いっていうか、あのめちゃめちゃメイクしてるわけではないけど、もうほぼドスピンの時もあれば、そう、アイラインとちょっと濃いリップみたいな時もありました。私綺麗じゃねって思いませんか？本当にこれが私状態。そうですよ、皆さん写真集の Twitter フォローしてください。ガキンさんのうちのお手洗いみたいに壁一面全部みちの写真集で埋めようかな。言いましたね、言いましたね。そう、水切りメイク品なの。薄いのも濃いのも形になるの強み。ありがとうございます。褒められた。いろんな道が見れるってことやな。そういうことやな。リメイクってどういう感じ？
え、わかんない、だって元知らないけど、そうリメイクショップみたいなところのを持ってきてくださって、 X 公式フォローしてる、ありがとう。道は見あるなら買う、あらま、なんとございますすごい、道編みしましたよ。こんばんは。あほん。そうそうそう。こんばんは。みんなと率先してお風呂入るじゃん。どういうこと？ショールーム始めてすぐ見せてくれた写真はどこで買ったらもらえるの？このショールームのグッズっていうところがあるんですけど、そこからゲットしていただいたら、このポスこの柄のポストカードがついてきます。あの X の方に画像も載ってるので、でもこれは1月中のポストカードでございまして、あとは2月用のポストカード、3月用のポストカード、あとお誕生日付近の、そうお誕生日前後 1週間、前後3日合わせて1週間ぐらいのポストカード、計4種類ございます。さあ、トゥインテールはなかった。こんばんは。水着グラビアのオフショットはモバメ限定ですか？いやーさあ、どうしたらいいんですかね。なんか X に何が上がるか私わかんないからさ、先出ししてもいいのかよくわからん。けん今は私はそんなに出してないんですけど、まだね発売までも1ヶ月半ぐらいあるし。もーくんは DD13 写真集ゲットありがとうございます。 J マリンさん写真集ゲットありがとうございますこんばんは。本にない、まあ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 ね、こんなに盛りだくさんでこの値段はレイズナブルすぎるな、かっこ宣伝ねえ、宣伝ありがとう。とりあえずルービーさん写真集ゲットありがとうございます。よしふみさん写真集ゲットありがとうございます。皆さんの元にこのポストカードが届きますので待っててね、ありがとう。うんうん、これからもグラビアしてください。来るかな、なんか来るよ、オファー来るよって言っていただいたんですけど、写真撮りながらね、そうかな、どうかな、どうかな、アンケート、ソロコンも申し込みました。あ、ありがとうございます。大阪の昼来ますか？おきいぽー、後向きの水着の奥に船映ってるけど人乗ってた、え、わかんない、ん？わかんない。こんばんは。トラシューヒニャさん写真集ゲットありがとう。なんかさ、N700 さくらさん写真集ゲットありがとう。なんかさ、なんでこれさ購入ログがさあれなんじゃろ、前後左右するんじゃろ。履いてますかって感じのショットだったけど、はい、履いてますよ安心してください、履いてますよ。じゃん、ね、素
業したらもう制限ないのかな。まあそうじゃろうけど、あんまりするつもりはないんですよ私。だから本当に写真集くらいでしか見せないかもしれないし、今までビキに来たことあった？ないない、初初。私は別にそのさ願望がなかったからさ、写真集ゲットしました。東京ソロコンサートに行きます。ありがとうございます。両方待ってるし、待っててね。特別感せやせやで、特別感やね。なんて読むんだこの名前。ゆういちさん、富山、何山だ。 Amazon 限定表紙版も注文させてもらいました。ありがとう。表紙ね、おすすめですよ。別表紙、特別版表紙。おだしさん、写真集ゲットありがとう。表紙って全部見たの？うん、裏表紙も違うのよ全部。あんま写真集とか買わんけど買ってみました。ありがとうございます。いいなって思ってもらえるといいな。楽天ブックスも実用と保存用、読む用と綺麗にも取っておくよね。潜在的には願望あったのかもしれない。いやねえ、でも綺麗に取ってもらえたからね。写真集は STU の子しか買ったことない。素敵、ありがとう。写真集特集配信、3月4日まではね、ずっとそうかもしれませんね。バンバン売れて重版しまくったらサイン入りイベントとかありますか？あのさ、お渡し会のイベントってさ、サインがあるわけじゃないんだよねきっと。サイン会はあるけどオンラインだからさ、目の前でサインするイベントはないってことですよね。写真集発表してから人生毎日楽しすぎるので。なんで？What？ テリーさん、写真集ゲットありがとう。まあすごい、しての惜しみです。嬉しい、ありがとうございます。あちな書きもないの。どうなんじゃろうね、まだ出てないよねそういうのって。みちさんのサイン付きの写真集はオンラインで、オンラインサインのがねあるのよ今ね。まだ写真集完成してない。そう、完成してない。23人目ありがとうございます。嬉しい。せっかくならあれも着てみたかったなとかありますね。結構あるんですよね。なんかそれこそさ、私はさゴスロリとか着たかったのとか、なんだろうな、十二人とえとか、剣士みたいな かっこいい服とか。東京キネマクラブも行っちゃおうかな。ぜひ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 。
東京はもう結構ね枚数が少ないから、もしかしたらもうあれかも、行けなかったってなるかも。マメさん写真集ゲットありがとう。神戸のターくんさん写真集ゲットありがとう。これ購入ログとかさ見れるのかな、全部見たいんだな全部見たいんだな。あとなんかもうパリコレのような、なんかすごく癖が強い衣装とか着たいですって言ったけど、もうちょっと癖強い着たかったなっていういろんなあれがあるので、またね出せたらね。もともとサインしてるの私、うん、きっとそうだよね。先行カット何が出るか知らないの、知らないです。オフショットの知らない。2冊目だ、チャモとチャコ昨日出てたんですよ。80年代のボディコン、あ、そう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 、あのさ、オキちゃんのさ背景赤かみ紫かのさ、なんかもう赤リップのさ、すっごいなんか大人みたいな、感じの撮影してたじゃないですか。あれしたいんですよって言って。でそれに近しいのが今日っていうかこれですね。この衣装のやつ。でももうちょっとなんか照明バチッと当てて、赤リップみたいな感じも良かったなって思った。そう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 。セカンドも決まりそうな。スタイルブックみたいなの出したいな。そうそうそう、こんばんは、うん隠して、うん、可愛い系の表情もありますよ。フレッシュみたいな。こんばんは。ねえ。チルのリップ本当に買ったの？買うの？神戸のターくんさん写真集ゲットありがとう。地獄嵐さん写真集ゲットありがとう。ゆうたさん写真集ゲットありがとう。もう 2,3 冊目の方もさ言ってくださってるよね。楽しみにしてます、ありがとう。今日は誕生日です。お、アンディさんお誕生日おめでとう。大阪の昼夜公演、大阪の昼公演だった、ありがとう。やっぱ昼公演の方が来やすいんかな皆さん。チャコ推しの方が誕生日だよ。チャコタン上がってくるかしら。え、
あたちおちが誕生日。来るかしら。こんばんは。Thank you。4年ぶりに誕生日。うるーの人だ。うるーの。こんばんは。分かってきた。自分で。ちゃーこ。待て待て待て。みんな呼んでちゃこのこと。にゃん、かわいい。かわいいね。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.やばい、メール送れない。チャコは結構ね、飛んだり跳ねたりするからね、太ももの筋肉がすごいんですよ。ちょっと待って。
らなかった。わ、もこもこさん写真集ゲット、ありがとうございます。もこもこご飯いつ食べる？どうなんだろう。父が帰ってきたらでございますね。ありがとう。リッププレゼント無理だよ。できないの。ごめんね。ほうぽんさん、写真集ゲット、ありがとうございます。こちらのポストカードがついてきますので、楽しみにしておいてください。シャコ、シャコが悪いものしシャコさん、降りますか、ね、降りるかい。にゃん、かわいい足、なんじゃこりゃ、昔からおじいさん、写真集ゲット、ありがとうございます。すごい、昨日もゲットしてくれたにもかかわらず。大きくなったね。だってじゃこ大きくなったって。どうする、じゃこどうする。でも明日、じゃこ痩せてくるから、ちゃまも明日は美容室じゃまに、うん、ペロ。ペロちゃんは美容室なので、このモフモフも見納めようよ。かわいい。そういや、にゃーかわいい。うん。にゃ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 。あーれ。なんか踊れるやつないかね。
ジョセフィーヌ今日もおるんかなって。ちゃんこジョセフィーヌって言われてるの。確かに私の朝配信に似てる。朝配信の私に似てる。今日蜂蜜の蜂蜜バターパンの匂いがする。じゃこでもいい。じゃこチャマはね、いきなりね、カウってなる時があるからね、ちょっと怖いんですよ。チャコはないんだよ、それが。おやすみ。ごめんね、頭が良かった。多分ね、抱っこでね、あったかいんだと思う。じゃあこの背中超あったかいもん。イシャイでしゅ。じゃこさん2歳。ムッシーさん、写真集ゲットありがとうございます。見せたくないの？寝顔ねえ、髪の毛かわいすぎん？このふっさふさ、これこれこれ、私の髪でふっさふさ顔。なにこのふさふさ、寝てるやん、かわいい。よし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 。
おいかわいい、うぐい、うぐい、チョコ上がってきましたよ、一人で写真シュゲットするか待ってます。近日あれはまあとってもおすすめだけど、うん、でも3月4日発売なので今じゃなくてもいいかもしれないけど、今しかゲットできない代物もございます。じゃん、こちらのポストカードは今しかゲットできないものとなっておりますので、いつ買うのか、お金貯めて買います。やっぱり今から本当？でも今のはね、ここからのねやつなの。こんばんは。だからここからゲットしないと今そうなんです。でもさ、期間限定ものってショールームだけですよね、あの一旦は。このお背中の音、特典とか限定描写が面白い。うん、そうだね。うん、そうそうしてるの。寝床作ろうとしてる。じゃあこの背中いい音するって、寝な、こんばんは。写真集タイトルクイズ難しい、なんでしょうか。もう決まったかも。クリスマスライブの写真ってまだ現像しても大丈夫そう。全然大丈夫ですよ、待ってます。月の満ち欠け、これがね、半月、半月。
ペロちゃん。ペロちゃん。ゲー。かわいい。なんかこっちの方が漏れるんやけど。結婚してるみたいじゃない？いや普通、おいそうだねって言って。くるみが大きい。私大きくないんですよ。でも多分だからめちゃめちゃちっちゃいね。カラーコンタクト入れてもさ、めっちゃでっかくなるの。元の目がちっちゃい。なんて言ったらいいんだ。こう開きがちっちゃいんかな。わからんもんじゃけど。カラコンみたいで女の子に言って切れられたドラマ。映像なの。嬉しいけど。顔が小さいよね。いやそんなこともないんですよ。だから不思議、七不思議。ふん。稲城くんの時のカラコン、わかんない。あれどんぐらいなんじゃ大きさ。にゃん。カラコン倍、カラコン倍するのかな、わかんない。でもウィッグは似合う言われるよ。せっかくだから目を大きくして。分かった。チャコが落ちたらどうなるやろ。チャコはならないの。チャコもなって。じゃみたいな目で見られた。かわいい。
今写真集ご購入いただくとこちらのポストカードをゲットしていただけるので、ぜひ皆さんをゲットしてみてください。やばい。やばい。見慣れちゃったさっきのに。撮ったらなんか、撮ったらなんか顔が、顔が失踪。ちょうだいそれ。はいはい。はい、えらい子。ちょっと今さ、皆さん分かった方もいらっしゃるかもしれないけど、ちょっとお部屋がちょっとだけあれ全然はないけど、ちょっと乱れてるから、チャコに来られると大変なんだよね。チャコ、チャコ、チャコ、音でわかるよね、きっと。呼んだじゃんね。呼んだっていうか、チャコが上がってきたんだけど、まあ呼んだっちゃ呼んだかもしれんけど。ナッカナイフさん、写真集ゲットありがとうございます。チャコ、チャコ、チャコのものはないよ。物色してる、物色。ハッピーガール30おめでとう、ありがとうございます。29年だった、ありがとうございます。ハッピーガール、エフェクトなし。そう、チャコ大丈夫だった。顔に分かるかな。でも口にあるんだよ。これね、アホからじゃないかもしれないけどね。最高。あとここにあるんだけど。ん？こっち？こっち？ここここ、これこれこれ。これもほくろじゃないかも。シミかしら。昔はなかった気がするから。くっ。
あとそばかすがいっぱい。これシャーペンの芯だって。シャーペンの芯ここだったっけ。こちら辺じゃなかった。なんかね刺しちゃったんですよ昔。いつの時だっけな。こういつかな。シャコ上唇の袋はかなりいい袋でもさ、なんか生き袋と死に袋みたいなさないっけ。靴下脱ごうとしてしゃ靴下脱ごうとしてシャーペンの芯が刺さったらしい。なんでここ遊んでるね。タコお迎え来てもらえますかね。ん？でも全然わからんな。シチュエーションがシャーペンの芯が刺さった記憶はあるけど、なんで靴下脱ごうとして刺さる。そこまでしか教えてくれなかった親。うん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 。こんばんは。それではもうすぐ私はおご飯。体育座りでシャーペン持ったままの手で靴下のつま先引っ張って脱ごうとしたら靴下がスポッて脱げた勢いで顔にシャーペンが刺さったってこわっ。こうってことよね。ねえここだったらめっちゃ怖いやん。よかった。自由さん写真集ゲットありがとうございます。ありがとう。泣いたんかな、全然覚えてない。よかった。でもなんか泣き袋っていうかさみたいじゃない。ここにあるの。こんばんは。それ以来先っぽ持って脱がなくなった。うん、だって覚えてないもん。いつなんじゃろ。でもシャーペン持っとるってことは中学生ぐらいなのかな。ということで父が帰ってきましたので
ちょっとご飯を食べてきたいと思います。幼稚園の頃だって。幼稚園の頃だって。でも最近濃くなった気がするんよね。あれなのかな、なんて言うんだっけ、あれターンオーバーして出てきたのかな。幼稚園から写真持ってるなんて大人ね、思った。それでは壇上を読んでいきたいと思います。13位、八日野さん。12位、福山のあきさん。11位、みーさん。10位、翼はなんちゃらさん。9位、長谷川さん。8位、愛媛浩二さん。7位、和則さん。6位、ゆきさん。5位、かくれんぼ中さん。4位、ブルーさん。3位、ゆうすけさん。2位、うまちゃんさん。そして1位は、ルルルルン、じゃじゃん。なっかん大福さんでした。ありがとうございます。そしてラッキーナンバー22位はドゥルルンジャジャン、タカさんでした。ありがとうございます。配信中に写真集を予約してくださった皆さんもありがとうございました。それでは私はご飯を食べに行ってきます。皆様も素敵な夜をお過ごしください。それではおやすみなさい。